ではエンジンから異音がしてしまう症状になってしまった故障してしまった管理機の修理を始めたいと思います。この管理機がオーレック株式会社オーレックの B35M っていう、非常に小さくて使いやすい管理機なんですけれども、お客さんのお話ですと、畑で使っている途中に2回ぐらいエンジンが止まってしまって、でそしたらもう次かけると異音がしてるっていう状態になってしまったそうです。ちょっと一応試しにかけてみます。こんな形で、おそらくエンジンの中の部品が大きく破損してしまっているのかなというふうに思います。一応まずエンジンの中じゃないところに原因がある可能性があるので、まず周りの付属品から外して点検をしていきます。こんな形でベルトカバーを開けて、そこに異常がないかっていうのを確認して、そしたらもうエンジンの中を点検していくにあたって、ベルトも外していってしまいましょう。押さえを外して、ベルトを外して開けて、で一応この状態でもう一度回してみて、そのベルトとかね、他の場所に異常がないかを確認をします。でこれでほぼ間違いなく原因はエンジンの中にあるでしょうっていう判断ができます。そして次にそうなったらエンジンの中を開けて点検をしてあげたいかなと思うので、まずはオイルを抜きます。エンジンオイルを抜くところはエンジンの後ろの一番後ろの下の端っこについているので、こちらから塗るように抜きます。で一応言っておくと、エンジンオイルはお客さんが見てくれてもうすでに足してしまったそうなんですけど、動かなくなった直後はエンジンオイルが入ってなかったそうなので、やっぱりそこも原因、おそらくエンジンの中を壊してしまった原因かと思います。そしたら最後のカバーを開けて点検をしたいので、マフラーを外していきます。まずは付け根に油をさして、マフラーを外す前にマフラーカバーを外さないとマフラーは外れないので、マフラーのカバーにも油をさします。
上の輪になってしまっているので、こうずらしで抜いてくるような引っかかりがなくなったので外します。これが遮熱のカバーですね。直接熱いところを触らないように。で、これでカバーが外れたので、マフラー本体を外していきます。石が挟まっている。が緩めます。で、ステール止まってるところもボルトも緩めます。マフラーを止めているスタッドボルトがボルトの方が緩んできてしまっています。ちょっとこれは仕方ないのでそのまま一緒に外しちゃいます。本来だとナットだけが外れてくれるんですけども、ボルトごと一緒に外れてきてしまいました。マフラーが外れました。これで最後にプーリーを外していきます。ようにキーム外してつけておきます。そしてこれであとはこのサイドの蓋がむき出しになったのでボルトを緩めていってサイドカバーを外します。こういう時は遠いところから順番に
これで押さえているボルトが外れたので、あとはカバーの叩きながら